デジマート製品レビュー、今回は YOS ギター工房さんのスモッギーオーバードライブをご紹介します。こちらのスモッギーオーバードライブなんですけども、まず目を引くのはこの筐体です。この筐体はですね、特殊な非常に粘り気のある、アルミニウムのこうインゴット塊から削り出しで作られています。でなぜそうしたかということなんですけども、一つは、見た目の美しさというのもあります。非常に加工の難しい、そういう金属をこう美しくきれいに加工する技術というのが一つ、それと、削り出しによってこのシャーシの厚さですね、高さとかではなくてこの板の厚さが、一般的なアルミニウムの、筐体に入っているエフェクターのケースの倍近くあります。でそうすることによって、金属密度が高くノイズが入り込みづらいと、いわゆるアース周りですね、ノイズをこうシャットダウンするアース周りに非常に有効な仕様になっているということが一つ言えます。で、ノイズが少ないというのはもちろんなんですけども、音に関して言わせていただくと、やっぱり、プラスとマイナスという信号があるんですけど、プラス側をどんなにこう綺麗にしようとしてもアース側にこだわらないといい音にはならないと。信号というのは行き来するものなので、アース側に実は重要なところがあったりするんですけども、このエフェクターはそういったところに非常にこだわって作られています。中の回路的にも非常にシンプルで、ほとんど一般的なエフェクターのパーツ数の約半分ぐらいのパーツ数と言ってもいいかもしれません。そのぐらいこうパーツがあんまり入ってないんですね。で極力シンプルな回路にすることで、やっぱりギター工房さんの作るエフェクターということで、ギターの特性をきちっと生かす、そういった基本コンセプトがデザインに落とし込まれています。それでは実際にサウンドチェックしていきたいと思います。まず、バイパスの時の音なんですけども、実はこの段階ですでにこのエフェクターを通すことによって、だいぶ音が、ローの感じがまず自然に膨らんだ感じ、あと高域も、滑らかな印象になっています。これはバイパスをしていても多分このケースを通ることによって、起こっている現象だと思うんですけども、まずそういったバイパスの時にもかなりこうトリートメント効果というのが感じられます。で続いてオンにしてみます。今ほとんどドライブゼロ、トーンが時計でいうと3時半4時ぐらいですね。この段階だとほとんど音が変わらないです。自然な状態がまず一つ出せるというポイントがありますね。でこの状態から少しずつドライブを上げていってみます。もう少しゲインが上がると音に弾ける感じが加わってきます。ジュワーンというドライブ感、サチュレーション感とか、あと少しコンプレッション感も入ってくるんですけども、この辺は非常にアンプライクだと思います。でここら辺からさらに上げていくとオーバードライブ感が増してきます。マニアの方は分かるかもしれません。ちょっとね、JBL のスピーカーが積んであるフェンダーみたいな、そういうイメージなんですね。上のブライト感が増してくる感じ、このチューニングというのはなかなかのものだと思います。少しトーンを下げてさらにゲインを上げてみます。
ギターのボリュームにもきちっと反応するんですけども、ギターのボリュームを絞ると少しトーンが、ハイが甘くなるので、その場合少しトーンをこちらでブーストしてあげるとより良い印象になるかもしれません。とにかくですね、ギターの特性がもろに出ている感じで、クリップの感じもですね、こだわりを持って制作されています。エフェクターの歪みだと大体もっとぐしゃっとした歪みになってしまうんですけども、その歪み感よりもコンプ感とかサチュレーション感、広域のこうジリッとした音、その辺が非常にこうフェンダーアンプをこうクランクアップさせた時に近い雰囲気で、非常に好印象です。今シングルコイルでサウンドチェックしましたが、次はハンバッカーでもちょっと音を聞いてみたいと思います。でしたでしょうか。 YOS ギター工房さんのスモッキーオーバードライブを今日はチェックしました。まず第一に言えることは、ギター工房の方が作ったオーバードライブなんですけども、実際にはプリアンプのような感触ですね。とにかくトーンの聞きがですね、非常に素晴らしくて、だいたい普通のオーバードライブっていうのはトーンフルなんかだと結構こう耳障りな音になってしまって使えないかったりするんですけども、このペダルはまずトーン10フルの位置からこう少しカットをしていくっていうだけで、このアンプとのギターの兼ね合いをこ うまくコントロールしてくれるような、そういう印象があります。で、ドライブという、ゲインの部分に関しても、アンプをこうプッシュするかしないかというその微妙な調整っていうのができる、要は歪みを上げるっていうつまみではなくて、アンプとのバランスを取るかのような、そういうなんかテイストがあります。でドライブの部分でだいぶこう弾き手のタッチが生きてくるので、多分クロートの人が一番喜ぶタイプのペダルなんじゃないかなと。エフェクター踏んでいい音になるよならないよとかそういうんじゃなくて、ギターはいいギターを持ってると、アンプもいいアンプを持ってると、もうちょっと音を自分好みにチューニングしたいっていう時に非常にこう活躍してくれるペダルなんじゃないかなというふうに思います。非常にこうシンプルなんですけども、実際使ってみるとそのギターとかアンプによってさまざまな効果が得られるペダルだと思います。非常に面白いと思いますので、ぜひチェックしてみてください。